何者だ。恨みそねみで鬼になった者よ、安倍の生命。俺を恨む者なら両手でも足りぬ。救急によりつる。安倍の生命殿ですね。私は源広政と申します。義者退治にご助力いただきたい。つまらぬことで来たものですね。つまらぬとは何だ。どのように鬼を退治するつもりなのだ。退治などという簡単なものではない。鬼は心まで払い清め懲伏せねばならぬ。さらばだとさためにさらばキャラの記者記者用キャラにそうか。そなたは今も美しい。見ないでください。こんな醜い。鬼とは哀れで愛おしいものなのだな。優しい男だな。来たか生命よ。この方は芦屋道満殿だ。おい、人はなぜ鬼になるのであろうか。憧れ、執着、己では止められぬ気持ちが檻のように心に溜まる。人は鬼と化す。理、病、と、社会、地、列、財、全。生命だ、生命を呼べ。